I'm ready for some baby caring. I get to babysit a baby. Is what essentially is going to happen, I think. Oh, are you ready for the loud Sega logo? Yeah, that one. It's there. I feel ready, you know? Just go and play this game finally again after a week of not playing it. Wait, 50? And okay, well, this one is like 15 seconds earlier, so we're doing that one, I guess. Makoto Tojo, who? He had dogs? Why are you telling me about this now? Okay, yeah, I didn't need to hear that. This is the town where Haruka's picture was taken. I should see if the locals have any leads. I like that guy over there. Hello, guy! Okay, you know nothing. Alright, guy. What's this? Kuhida. Haka kara mo, Hanaoke kara mo, Hibari kana. Kobayashi issa. I actually might not mind being buried if it meant being surrounded by a chorus of chirping birds. The streets, though? Is that a locker? Oh, that's a locker. I miss when the old lockers were just in one place and you could just get. What is you? What is you? いらっしゃいませ. You was food. Alright, fair enough. Well, oh yeah, right. I have like $1 billion. For certain reasons that I won't go over. ありがとうございました。I'm not hungry though. Oh, okay, I can slightly run. Oh, wait. Where's the app going? Okay, I was about to say, it was like, oh man, this town is small. And it's like, oh wait, there's more over here. As this. Chizo statues. Okay, so I guess I'm going this way. Sorry for going on the road. Oh, look at that. Bag physics. Yeah, bag physics. I should probably stay out of the road, maybe. Wait, did I pass the. Excuse me, you are going super slow, my dude. この店はもうすぐ開くか？あ、まだ準備中なんですけど。あら。赤ちゃん、かわいい。1歳くらいかな。男の子ですか？ああ、な、ハルト。あら、パパ以外の人は嫌い？いや、パパってわけじゃねえんだ。あ、
もしかしてお孫さんでした？孫？そうか。そういう風にも見えるか。Kyo's getting old。いや、それより店が開くなら一杯いいか。ええ、まだ少し準備かかりますけど、どうぞ。Oh, it's that guy. Huh? Kyo-chan, nan nara soitsu wa? Okyaku-san de shou? Nagumo-kun, omise akeru kara mou sorosoro kaitte. Dozo, kini shinai de suwatte kudasai. Ah, so da, aka-chan ni mo seki wo tsukutte agenakya.のう、あんた、どっから来た？よそもんじゃろ。ガム。東京からだ。ほう、東京か。ほうかほうか。ほいじゃが、東京もんがこんな田舎に何の用じゃ。観光には見えんの。お客さん。よかったらこの中に赤ちゃん寝かせて。ちょうどいいのがあったから。A basket size baby。あ、wait、baby size basket。どう？気に入った？かわいいね。すまないな、ママ。いいのいいの。こんなかわいいお客さん、初めてだから。普段来るのはろくでもないのばっかり。ろくでなしっちゅんはわしんことか。こん店は常連のお客様に気遣いがないの。南雲くん、タバコ消して。赤ちゃんに悪いでしょ。それにそろそろお仕事なんじゃない？お仕事なら今しとるわ。うちの島に来る怪しいよそ者を監視しとる。But why? おう、東京も。名前は桐生だ。俺は別に怪しいもんじゃない。バカだれ。怪しいか怪しくないかわしが決めるんじゃ。黙っとれ。いい加減にして。ほら、もう行って。この店では誰がお客さんかは私が決めるの。釣りはいらん。気に食わんの。ヤクザに話しかけられても顔色一つ変えん。疎外な男がガキを出しにわしのキヨちゃんをたぶらかしとる。誰が誰のものだって。何見とるんじゃ。踊れ。酔って片気に喧嘩うんのか。大したヤクザだ。なんじゃとこれ。表出ろ。あんたがいちゃ美人のままと話せやしない。お客さん、警察呼びましょうか。いいんだ。少し酔いが覚めりゃおとなしくなんだろう。少しの間ハルトを頼む。おーし、上等じゃ。気に入った。たっぷり可愛がったろ。ぶち殺したろ。この辺りでいいじゃろ。ここなら誰にも邪魔されん。今から泣いて詫び入れても遅いで。わしをキレさせた踊りが悪いんじゃ。死ねー。
And we're fighting again. I mean, the first time. Oh, let's go. Sumo? Oh, I lost it. I was gonna do the super thing. Wait, bike! Let's go! Oh, I missed. Come on. Kick-o! Oh, that was a nice finish to the song. Nanjato? Kono washi ga... 気が済んだか。踊りゃ、何もんじゃ。いいから酔いを覚ますんだな。そんなに酔ってりゃ、素人にだってやられる。待てや、こら！わしは、広瀬一家の頭じゃ。今度会ったら、ただじゃすまんど。さっさと東京にいねえ。Oh! Wait, where are we going? Where are we? Oh, okay, wow. He dragged us all the way here? Oh, so wait. Maybe that way. Maybe I should learn some battle skills. There's not that much battle skills as I thought there was.
Rank up! That's cool, I guess. Ooh, I need to get 130. Oh god, that's gonna take a while. Boost digestion. あ、お客さん。大丈夫だったの？ああ。ハルトを寝かしつけてくれたのか。ええ、今寝ついたんです。本当に可愛いわ。さあ、それじゃあ何か飲まれます？この人がハルト君のお母さん？随分若いんだ。今で19だ。3年前に沖縄を出て、その後この辺りにいたらしい。この辺りに？写真よく見てくれ。ここらで見た顔じゃないか。さあ、キリュウさんはその人を探しにこの町へ？いや、居場所は分かってるんだ。それより彼女がここで誰とどう過ごしていたかを知りたい。本人には聞けないの？ああ、ちょっと訳ありてな。もっと言うと、俺が探しているのはハルトの父親だ。この辺りにいるんじゃねえかと踏んでるんだが、どういうやつなのか見当もつかない。ごめんなさい、力になってあげたいけど、やっぱりこの人は見たことないと思う。前はこいつ芸能界にいたんだ。沢村遥って名前聞いたことないか？うん、あまりテレビ見ないから。そうか。ごちそうさん。感情今夜はいいです。可愛い赤ちゃん抱かしてもらえたし、うちの常連が迷惑かけちゃったし。さっきのヤクザか。それよりキリュウさん、ホテルはどこに？いや、まだ決めてない。これから探す。でもこの時間だと、もう近くで泊まれるところないですよ。そうなのか。だいぶ遠くならあるけど、ハルト君のパパ見つけるまでこの辺りにいるつもりなんですよね。ちょっと不便じゃないかな。わかった、ちょっと待ってて。近くで泊まれるところを紹介してあげる。ん？あまりいいとこじゃないけど、気に入らなかったら遠くにホテル探したらいいし。ああ。もしもし、清美です。こんばんは。ごめん、飯野くん。水軍アパートなんだけど、少しの間うちのお客さん泊めてもらっていいかな？ネイビー。さっき電話したの、飯野くんって町内会の人でね、空きアパートの管理人。もうずっと部屋が空いてるから、しばらく泊まって行ってもいいって。すまないな、助かる。期待はしないでね。ずっと空きになってて手入れもされていないし、ただ布団は置いといてくれるって言ってた。そうか。よかったらまた飲みに来て。ハルト君にも会いたいし。親切なんだな、ありがとう。アパートはここから海沿いを少し西に歩いていったところね。わかった。今度ここに来るときはちゃんと勘定を払わせてもらう。お待ちしてます。 Go to apartment land。 チートあんた、キリュウさんか？ん？キヨちゃんに頼まれた。スナック清美のママ、うちのアパートに泊まりたいんじゃろ？
ああ、キリュウだ。この子はハルト。いいのじゃ。あんた、何言うてキヨちゃんに取り入ったんなら。ん？取り入った？ふん。What？ はよついてこいや。アバートはこっちじゃ。俺はあんまり歓迎されてないらしいな。キヨちゃんの頼みじゃなかったら断っとるわ。じゃけど青春のマドンナに言われたら仕方ないけ。惚れた弱みじゃ。あんたもか。さっき似たようなこと言ってるヤクザがいた。ナグモじゃろ。ああ、そんな名前だったな。三人とも同じ高校の出じゃ。わしとナグモとでキヨちゃんを取り寄った。そのキヨちゃんはわしらに愛想を尽かして東京に出てってしもうたがの。あのママは東京にいたのか。ママが出戻ってきてからは青春よ再びじゃ。じゃあナグモンバガタリア極道なんぞなりよって、ガキンコラわしにどつき回されとったんで。大して強なかったくせに生きがりよって。Technically speaking, I guess he does, but... なあ、あんた。キヨちゃんに優しゅうされたちゅうて英気になんなや。調子乗っとったらすぐアパート追い出すけの。よう覚えとけ。Are we gonna say like, no, we are not like that? Kiryu?俺、あんたらの部屋はここじゃ。文句あるんじゃったらいつでも出てって構わんで。いや、世話になるよ、いいのさ。中に布団だけ置いてあるけ、あとは好きにせえ。どうせ近いうち取り壊すんじゃ。水軍アパートも時期見納めじゃの。水軍？この辺りは昔から造船の町での。漁師や船乗りも多かったけ、そがな連中の懐目当てにたくさん怪しいのがこのアパートに集まっとった。そいつらが水軍中て名乗っとったんじゃ。連中も海の男相手の商売じゃけ、はったりかましたかったんじゃろうよ。そのうち陽明連合会ってやつに編集されたのも、oh, oh, ナグモのバカタレも陽明連合会の枝じゃ。広瀬一家の若頭っちゅうとるが、五六人のちんけな組じゃ。なるほどな。キヨちゃんとこのスナック街も元は陽明連合会の仕切っとった遊郭の後じゃ。じゃけど一回長い造船不況があって人が減ってからなかなか戻ってこんわ。あんた東京からか。ああ。何しに来たか知らんがの。ここはよそ者が長居する町じゃないだ。わかった。用が済んだらすぐに出ていく。それまで厄介かける。ありがとう。礼じゃったらキヨちゃんに言うとけ。Man, people are so welcoming. よし。しばらくはここが俺らの家だぞ。Doesn't look that bad. Bit empty, but you know, it is how it is. 悪くねえな。だろ、ハルト。お？ションベンか？よう閉まったろ。Oh God. おい、じっとしてろ。すぐ済むから。おっと。Whoa! そう、何度も同じでは食わねえ。He fell for it once.腹が減ってるのか？しまったな。確かミルクはもう。Uh-oh. Not the milk!
Get some milk! Get milk! Someone's gotta carry milk! Do you have milk? Yeah. Nonda, nonda. So, so, ye ni kaete neruka. Nanja? Omae-san, minka wa jano? Kono atari de, kona miruko wa utteru mise wo shiranai ka? Kono go ga, hara wo sukasete komatteru nda. Hmm? Sora, omae-san no gaki ka? Kono jikan wa doko no mise mo aitori asen. Ai wo ye ni kaete neshitare ya.So ka. Bro, he ain't gonna sleep until. Hora. What is. What? Oh god. What the fuck? Upsy daisy, rub, lift, swing. Upsy daisy. Hold it. なでなでしてほしいのか。よしよし。What is happening? Oh god, I'm coughing also. Ah, I need water. 高い高いをしてほしい。ほら。高い高い。いい子だ。I did it! I did thing! Okay, anyways, oh god, I need water. Oh god. Do you have milk?この辺りで粉ミルクを売ってる店を知らないか。ん？なんじゃおっさん。この子が腹を空かせて。I literally have a kid right now. Are you kidding? 粉ミルクが今すぐ欲しい。こんないかついおっさんが育児しとるんか。こりゃ傑作じゃ。さて女に逃げられたんじゃろ。おっさんも大変じゃの。知らなければいい。じゃあな。まあ頑張ってくれや。Oh, like.I guess you said good luck. この辺りで粉ミルクを売ってる店を知りませんか。確かどこかの店に売っとったの。いつじゃったかの。わしが何か買うたついでに気がついたんじゃが。ああすまん。忘れてしもった。でも確かにこの近くに売っとるはずじゃ。Well, that doesn't help. Oh my god. Let's go again, I guess. Tate ni yurashite hoshii no ka? Saa, tate yurashita.横に揺らしてほしい。ほら、揺れるぞ。縦に揺らしてほしいのか。Again with the lifting. ほら、揺らすぞ。Oh my god. その調子だ。Anyways.Not do that again. この辺りで粉ミルクを売っている店を知らないか。もう粉ミルクですか。すみません、ちょっとわからないです。私この間ここに引っ越したばかりなんで、コンビニでもあればいいんですけどね。Yes, only. Of course, it would be the farthest guy. 大丈夫じゃけ。今度の週末、高速バスでそっち行くし、じいちゃん、変な男作っとらんじゃろうな。冗談じゃって、
今度会えるの楽しみにしとるわ。俺も愛しとるで。うん。ああ、ちょっと待って。何、おっさん。何かよ。この辺りで粉ミルクを売ってる店を知らないか。ああ、ちいちゃん、聞こえる？今、目の前に小さいガキ連れた変なおっさんがおるんよ。ほんで、ミルクを売ってる店知りませんかって。ちいちゃん知っとんの？うん。ちいちゃんが薬局行ってみって。薬局行きゃ粉ミルク売っとるってよ。そうか、薬局だな。ありがとう。さすがちいちゃん。よう知っとるの。Pharmacy! Oh my god! We're doing it in the middle of the street, by the way, so the... Swing! Upsie-daisy!Again with the lifting. Why? Why is this a thing I must do? Again. At least I'm getting points, I guess. Maybe I shouldn't be running. But I'm gonna do it anyways.Oh, thank God. Oh. すまない。誰かいないか。So wait, how is it already night? あげてくれ。赤ん坊のミルクがいるんだ。Carry you, dirt. Okay, I guess they're not close.こんな時間に困るんよ。もうお店は閉めとるんで。悪いな。ミルクだけでいいんだ。売ってもらえないか。子供が泣き止まねえ。明日また来て使わさい。ちょうど切らしておりますけ。そうなのか。なら他に売ってる店は。この辺にはないの。参ったな。どうすりゃいいんだ。あんたどっから金さった。いや、悪いな、ばあさん。世間話は今度にしてくれ。とにかく、どこかでミルク、いや、離乳食でもいい。手に入らねえか。そうじゃねえ。いいのなら、なんとかしてくれるかもしれんな。いいの？町内会のいいのか。水軍アパートの。知っとるんか。あの鼻垂れじゃったら、なんとかするじゃろう。便利な男じゃけ。今どこにいるかわかるか。知らんの。Of course she don't. そうか。Kill me. To the bar. I guess I want to run. Oh my god, we're probably gonna have to do it again.Hurry up! Let's go! Yoshi, Yoshi. Ah, God! Takai, takai, sore! Ha ha ha!横に揺らしてほら横揺らしたぞ。高い。Again with the upside daisy. 高い高い。縦に揺らしてほしいの。それ揺らすぞ。Again with the upside daisy.
please, please tell me this is the only time in the game where I have to do this, because I honestly don't want to do this anymore. Okay, hurry up, let's go, go, go! あれ、キリウさん、イーノ君のアパートどうでした？ああ、そっちは大丈夫だ。それよりまたイーノに連絡を取ってくれねえか。ハルトが泣き止まなくて困ってんだ。ミルクを手に入れた。I need some milk。ちょっと待ってて。すまない、店の前で待ってる。もう少しの辛抱だ。悪いな、ハルト。It seems like he calmed down. キリュウさん、イーノ君からの伝言。この近くの床屋さんに赤ちゃんがいるんだけど、そこでミルクを分けてもらったらいいって。床屋か？このスナック街にあるのか。うん。案内してあげたいけど、今ちょっと手が離せなくて。いや、いいんだ。わかった。少し探してみる。Go to the barber shop. Okay. Well, I have to do this one more time, but here you go. Oh, okay, thank God.すまない、ちょっといいか。How the babies? Morning again? 何か？ああ、実はちょっと赤ん坊のことで困ってて。He needs some milk! ちょっとなあ、あんた。そがなとこでやめてや。あなんなら。でかい声出すなや、ブサイクが。やかましいんじゃ。お邪魔すんな。ちゃんと便所に行ってやれ。どこでやろうがわしの勝手じゃ。引っ込んどれや。人んちの前でなんすんよ。はよあっち行きんさいや。くそら違うかね。すまない、この子を少し頼む。な、ちょっと。おい、いい加減にしろ。お前が邪魔で大事な話が進まねえ。んじゃこら、やるんか。黙れ、消えろと言ってるんだ。それが喧嘩売っとるっちゅんじゃ。上等じゃ。踊れ、ぶち殺しちゃるぞ。 All right then。 死ねやれ。 Oh wait, I need to heal。 やれ。Come on. Damn! もう、なんなんよあんたら、人んちの前で大騒ぎしてからに。すまない。実はこの店に赤ん坊がいるって聞いて、ミルクを分けてもらおうと思ってきたんだ。わかった。ええよ。ちょっと待っとって。Furia. I guess accents or something. この辺りは店が閉まるんが早いんじゃけ。ミルクは日のあるうちに切らさんようにせんにはいけんよ。身に染みてわかったよ。Well, even then, ありがとう。とにかく。None of them even had any milk. ええけ、早よ帰って飲ませてやりんさい。いつまでも泣かしとったらかわいそうじゃけん。ああ、
Back to the apartment. Oh, thank God the baby calmed down. Never mind, the baby did not calm down! Hold on, baby, I need to eat! うまいな。さ、行くか。ありがとうございました。OK! Let's go! Let's go! Let's go! ああ！ほーだ。ほーだ。縦に揺らしてほしい。ほーれ。揺らすぞ。なでなでしてほしいんか。よしよし。よしよし。横に揺らしてほら。ほら揺れるぞ。横に。ほら。横揺らしたぞ。縦揺らした。いい子だ。At least we're getting some experience for it, I guess. Fucking hell. Shut up, you car! There's a sparkle.No, no, ignore the sparkle. Ignore the sparkle! Haruto, ora, milk da zo. Mata ste wargatta na. Oi, nan da yo. Milk ga hoshikatta n ja ne no ka. Kiryu-san, Kiyomi desu.スナック清美の。Is that the name of your bar? 開いてる。入ってくれ。ああ、やっぱり。ちょっといい？え？お腹が減ってるわけじゃなかったみたい。眠いのね。眠い？こういう時は優しく抱っこしてしばらく待つしかないかな。それだけか。うん。マジかよ。は。大変でしたね、キリュウさん。あんたわざわざ心配して来てくれたのか。うん。なんかほっとけなくて。迷惑かもしれないけど。面倒見がいいんだな。店の方はいいのか。うちに来るのはみんな常連さんだから、今は少しくらい私がいなくても平気。I hope。あんたにも子供がいるのか。え？子供の扱いに慣れてる。少し前に友達の子供を預かったことがあるから。あ。そろそろお店に戻らなきゃ。おやすみなさい。今日はゆっくり休んで。明日またハルト君のパパを探すんでしょ。ああ、そうだな。それじゃ。Family. Let's say, yes, we're finding a lead. I not have this as a like checkpoint. Did get some
Maybe I should have defense. Chokehold, chopsticks, and all the stuff I already have. All right, I can get this, and this seems very tantalizing. I can't even try to go for those for now. Okay, baby has calmed down. So there was a sparkle here. I know there was a sparkle here. You can't hide from me, Sparkle. No, seriously, there was a sparkle here. I know there was a sparkle here. You can't hide from me. Sparkle! Elsa. Oh, okay, great. Magasta. Take this baby! And watch him! Oh, oh, there was a moment. My God, there are so many. Hold on. Battle time. Hi, same lady. Watch him for me. Let's go. Oh, something's happening to those bottles over there. Hold on. Wrong way. Sorry, lady. Again. Oh. Oh. Mada kokora uruzu totten ga warre. Nagumo ka. Nani ka yo ka?冷たいの。もう知らん中じゃないじゃろが。お？今度は子分連れか。なんで俺を目の敵にする。ほっといてくれねえか。なら早う東京に帰ったらどうじゃ。あ？頭、そいつは誰なんです。Oh, good, an important guy apparently.
よう聞いてくれたの。こいつはな、東京から来たよそもんじゃ。見てみ、憎ったらしい面じゃろ。頭、もうそろそろ時間なんすけど、早く行かねえとまたブーブー文句言われますよ。バカだれ。Oof. 誰が文句言おうが知らんわ。おい、ユタ。Why does he look familiar? 頭に向かって偉そうな口聞きよって、まだ話の途中じゃろうが。いえ、あいつも聞いてねえみたいですけど、ほら。あのクソゲドウが。今度にしましょう。ね。こっちは頭が行かねえと始まらねえんですから。命拾いしたの、キリュウ。じゃがの、今度会うた時が己の最後じゃ。よう覚えとけ。ったく、面倒なのに関わっちまったな。 Tell me about it.Why did it go? well, never mind. すればってやつだ。ちょうど今、キリュウさんのところに行こうと思ってたの。ちょっと頼みがあって。俺にか？なんだ？キリュウさん、野球できます？まあルールくらいは知っている。そっか。飯野くんのやってる草野球チームで、今日これから試合があるんだけどね。急にメンバーが足りなくなっちゃって、それで私から頼んでほしいって言われちゃったの。試合の人数合わせってことか。わかった。あんたらには夕べから世話になりっぱなしだしな。ごめんなさい。なんか恩着せてるようで。今からすぐにってことか。うん。球場まで案内するけど、私まだ支度があるから、先にロープウェイ乗り場で待っててくれます？ロープウェイ乗り場か。ロープウェイ。すぐに追いつけると思う。ああ、わかった。Let's find rope. Oh, goodbye, old lady. What the heck? Okay, I guess there's like a pathway through here.There is food I can eat over there. Come on. Wait. Oh, yeah, I am hungry. My hunger is imminent. Night not. Oh, I guess I can't have it when I have baby. Which kind of stings a little.いらっしゃいませ。What? Oh, this is the pawn shop. ありがとうございました。Oh, this ain't food. What? There's just a thing all the way over there? That's crazy. Wait, actually, what does it have? Hold on! Sorry to disturb you again.Oh, that sounds good, actually. ありがとうございました。Oh, no, thank you.Well, I actually don't have that much here. And now let's go. Okay, yes, there is a hole.Oh, there's a taxi there too. Kiri-san, ごめんね。
お待たせ。俺も今来たとこだ。ハルト君のパパ探さないといけないのにね。邪魔しちゃったみたいで。いや、草野球の試合なら地元の人間もたくさんいるだろうしな。かえってハルカのことを聞くにも好都合かもしれない。そう言ってくれると嬉しいけど。なら行きましょう。球場まで案内する。ああ頼む。おう、キリュウさん、よう来たの。急にメンバーが腹壊しよったんじゃ。じゃけ、宿代の代わりと思うてくれや。ああ、分かってる。いいの、くん。あんまりキリュウさんに恩着せがましくしないでよ。なんなら、キヨちゃん、わっとるよ。じゃけど、本人がええ言うとるんじゃけ。キヨちゃんも、そがにこいつの肩持つことないんじゃないの。イーノ君には関係ないでしょ。冷たいの。おいじゃ、キリュウさんはライトの8番じゃ。じゃけど、あんまり頑張りすぎんでえわ。わしら、気軽に楽しゅう野球するのがモットーじゃけ。そう？ I have a bad feeling about this. でも相手チームはそういうつもりじゃないみたいよ。見て、キリュウさん。ん？はぁー。ノー。よくよく踊れとは縁があるの。本当に狭い町だな、ここは。キヨちゃん、あんた、なんでまたそいつと一緒なんじゃ。何？別にいいでしょ。ええわけないじゃろ。なあ、キヨちゃん、わしの気持ちはよう分かっとるはずじゃろうが。そんなうさんくさい男に近づいちゃいかんど。わしの身にもなってくれや。ああ、気色悪い声出すな、ナグモ。キヨちゃんはお前なんぞ興味ないんで。外野はすっこんどれや、バカだれ。踊れも英気になっとるんじゃなあと。もうあの店には出入り禁止じゃ。踊れ、今度キヨちゃんの店に近づいたら命はないと思えや。勝手なことばっかり。そろそろ試合じゃねえのか。あんたらのベンチはあっちだ。言われんでも分かっとる。頭、もういいじゃないですか。さあ、みんな待ってますから。おう。今日の試合は荒れそうじゃの。ああ、ジェイズ。あんた、前に投げ元なんかあったんか。いや、ちょっとした因縁でな。それより、あいつらとはよく試合するのか。相手はヤクザだろう。ヤクザは今おった広瀬一家の3人だけじゃ。後のメンバーは仇じゃけ。それにの、南雲もあれで野球にだけは真面目じゃ。何かあってもわしが守っちゃるけ。あんたもあのバカたれは気にせんでええど。Well, if you say so, I trust you.野球に関しちゃ真面目なんじゃなかったのか。あの人全員デッドボールにする気みたい。あ、レイ。カモン。どうした。早うかかってこんか。いいのこれ。乱闘じゃろが。Ain't this like foul or something? なんじゃ腰抜けが。威勢が良かったんはガキンコロだけか。おう、踊れ。それでも金玉ついとるか。松永の兄貴、次のバッター、あのキリュウっておっさんす。ああ、じゃけど頭は何ムキになっとんじゃ。野球までむちゃくちゃしょったら、あの人のええとこ何もなくなるで。さあ、どうでもいいですよ。今日は頭乱闘しねえと収まらないみたいだし、ならとっとと終わらせて帰りましょう。
Pose, I know. Yeah. I'd want to do that too, honestly. Nagumo が狙ってんのは俺だ。もう少し俺の打順が早けりゃ、他の連中に痛い思いさせずに済んだかもな。え？Yeah, like, have you not realized that people are getting hurt? Our team is getting hurt by this guy? And literally only this guy?顔面と真ん中にぶち込んだろ。見とれよ、腐れけどが。死ねよ。確かに今日は指がよく滑るな。俺も自分のバットがどこに飛ぶか責任が持てねえ。始めますか、松永の兄貴。おう。おいおい、まずいでこりゃ。お遊びはここまでじゃの。よっしゃ、喧嘩じゃ喧嘩。Oh god, they're coming straight at me. Hold on a second. Which one is it? Okay, this one. Got it. Okay, thank you. Oh, come on, that should have counted. Alley-oop? Or, oh, not alley-oop, I guess.Oh, good. Hey, you can't do heat on me. That's cheating.Oh, okay, you can just do it again, alright. What? Oh.Okay, I guess I'll heal. My first heal of the game. Oh. Oh. Man, I keep missing that. Yeah.
another kick. すごい。マジか、あのおっさん。試合終了だ、ナグモ。踊れ。こん、かばつたれが勝手に終わらすの。But I do, and it ends there. Dun dun dun. お疲れさん。後で合流するわ。悪かったな。せっかくのお楽しみを台無しにしちまって。いや、エンジャー、キリュウさんのせいじゃないですけ。じゃけどあんた、ええ腕っぷしじゃの。ヤクザ相手に完封勝ちじゃ。ナグモのバカだれにゃ、ええ薬になったじゃろ。そうそう。悪いのはナグモくん。野球にだけは真面目だったのに、見損なった。もううちには出入り禁止するかな。ああ、それがええわ、キヨちゃん。ナグモにはもういっぱいも酒飲ませたらいけんよ。ところでいいのくん、さっきの話だけど。おお、そうじゃ。キリュウさん、さっき預かっとったこの写真じゃがの。うちのチームの連中はやっぱりこの子を見たことないっちゅうとる。そうか、わかった。手間は取らせたな。この後チームで打ち上げなんじゃ。キリュウさんもキヨちゃんも一緒に来んか。いや、遠慮しとく。俺にはやることがあるんだな。この子の父親を探さなきゃならない。それなら私も遠慮してく。ほうか。じゃあアパートのことで何かあったら気軽に言うてくれや、キリュウさん。もうあんたはわしらの仲間じゃ。キヨちゃんに手を出さん限りはの。いいわ。ああ、わかってる。ほいじゃ。はるかちゃんの手がかり見つからなかったですね。ああ、こうなると本当にハルカがこの町にいたのかも怪しくなってきたな。え？ここはそんなに広い町じゃない。その割にハルカの顔を知ってる人間にまだ一人も会えてね。あいつはこの町を素通りしただけで、そんなに長い時間はいなかったのかもしれない。もしそうなら、ハルトの父親がここで見つかるとは思えないな。キリュウさん、アパートに帰るよ。服も着替えたい。あ、ならその後またうちのお店に来て。ん？一汗かいてお腹空いたでしょ。今日の埋め合わせにご馳走する。そんな気使う必要はないぞ。いいから、ハルト君の世話もしたいし。わかった。じゃあまた後で。スプリント。To the bar。Hey, I know it auto-saved, but I'm gonna save anyways. Because I can do that. Jeez. Maybe I do need to increase the attack speed. Sparkle is that the sparkle? It's all the way over there? Oh my god.
いらっしゃい。Sush. Ah, this is pretty cheap. Umai na. Sa, iku ka. Arigatou gozaimashita. You're welcome.I'm getting the sparkle. It's gonna annoy me if I don't. Aw, yeah. I probably should have done this when I was not holding the baby. Hey, it's a good cardio thing because, yeah, I'm losing my hunger thing. Slowly but surely.Sorry, excuse me. Pardon me. Oh man, I hear laughing. いらっしゃい。どうぞ。なあ、ママ。はい。この店はいつも空いてるんだな。耳の痛いこと言うな。うちだけじゃないです。ここのスナック街はもう日が消えちゃってて、昔と違って若い人はみんなよその町のキャバクラとかに行っちゃうの。やっぱり今日の感情は払わせてもらうよ。ごちそうするって言ったんだから恥かかせないで。うちにだって常連さんはいるし、女一人ちゃんと食べていけてるんだから。この店はずっと一人でやってるのか。まあそうかな。それよりまずは乾杯ね。ああ、ねえ、大丈夫ですか？例のやつ、そろそろ時間なんじゃ。いや、まだいいだろう。俺がこいつをゆっくり味わってからだ。Oh, wait a minute. Oh, wait a minute. This is the same. This is the beginning. Deja vu, hello! Oh!表出やキリュウ。いい加減にしやがれ。俺にはもう時間がねえんだ。なんなら。遊び相手なら他のやつを渡れ。お前と違って俺は忙しい。どうなぐも、探しとったで。いい飲みっぷりだぜ、ハルト。え？邪魔するで。なんなんです？わしは、マスズエ組じゃ。なぐもの面倒を見とりますがの。わしは組長の舛添いうもんですが。A pinched, a face that could really use some punching, huh? キーとママに話があるんじゃ。私に？おう、コミット話ですけ。そちらのお客さんは外してもらえませんかの。
参れ言うとるんじゃ。あんたに指図される覚えはねえ。俺はただの客だ。気にしないで続けてくれ。ほう、じゃったら構わんが、後で吠え面かかんこっちや。キヨちゃん、すまん。え？なるほどの。評判通りの美人ママじゃ。我がこの店で見かじめ取らんのもうなずけるの、ナグモ。じゃが、広瀬一家からうちへの徴納金が遅れとるんはどういうわけじゃ。マスゼノエブ。わしゃの、陽明連合会直系に名を連ねる増添組を背負っとるんで、踊れら四次団体のボンクラどもまでいちいち上納金催促せないかんのか。踊れらがきっちり見かじめとらんけ、金が遅れとるんじゃろうが。上納金は今うちの親父が伏せってますけ、もうちと待ってつかさい。じゃったらやることやれ言うとるんじゃ。みかじめなら払えます。ママいいの、よその人は構わないで。この町の問題なんだから。えんじゃ、キヨちゃん、これは受け取れんよ。これ受け取ったらわしゃもう客としてこの店に来られんようになる。何しとるんじゃ、ナグモ。踊れ、わしらに恥かかせるんか。おう、マスエの親分、わしらにはわしらのやり方がありますけ。この町の仕切りは広瀬一家に任せて使わさい。そこまで惚れとるっちゅんか。ほうか。そんじゃったら我も腹くくっとるんじゃろうな。えい、邪魔したの。今度は客として飲みに寄らしてもらいますわ。ほんますまんな、キヨちゃん。ナグモ、早く来いや。我らこれから男を見せるんじゃろうが。Goodbye, Finger. ごめんね、ハルト君。怖かったね。少し外の空気を吸ってくる。え？すぐに戻る。Oh, well, I guess we're catching some air. This fool. さっきからユニフォーム着た男が走り回っとる。なんじゃ？これからナイターでもやるんかの？ナイトゲーム、more like a knife game。さっきバリ大勢のヤクザが広瀬一家の前におったんよ。あんたもあそこには近づかん方がええよ。Got it. Go to there.
らい形相で飯野さんが走っとったな。広瀬一家が何かやらかしたんじゃろうか。 Yeah, probably. あ、飯野。あ、キリュウさん。飯野さんか。南雲を見なかったか。もう見たで。そのことじゃ。さっき南雲がヤクザどもに引きずられちょっての。わしも今広瀬一家に助け呼びに行くとこなんじゃ。ほんまのバカだれ。弱いのにヤクザなんぞなるけ小顔なことになるんじゃ。どの辺で見た。どこへ向かってた。丘の上に向かっとるようじゃった。あ、じゃけどキリュウさんはいかんで、南雲のことは広瀬一家に任せるんじゃ。ええの。そこまで待ってる余裕はね。いくらあんたが強い言うても、これ以上ヤクザに首突っ込んだらいけん。No, I'm pretty sure we can. 南雲より格上の極道じゃ。しかも四五人はおったんで。分かってる。それより丘の上ってのはロープウェイで登った先じゃ。おいじゃが、夜はもう動いとらんけ。この時間じゃったら歩いて山道を上がっていくしかないで。ってことはつまり山の上を目指せばいいってことか。わしゃとにかく助けを呼んでみるけ。悪いことは言わん。あんたここで待っとけな。 That's the point. Nobody will expect the unexpected. Are those guys just hanging out on the fucking... Okay, whatever.クヒだ。大屋根は皆寺にして風薫る岩やさざ波。わお。Excuse me.キリュウさん。お前は。そうです、トラフルです。こんなとこで会うなんて奇遇ですね。ここ私の実家があるんですよ。ほう、そうなのか。ただこの辺も昔に比べて物騒になりました。 Who are you? まあカムロ町ほどじゃないですけどね。ところで尾道でもいろいろ事件が目立つようになってしまったので、こちらでも SNS を開設したんですよ。こちらでも桐生さんに SNS の投稿が届くようになります。もし助けていただけるものがあれば、ぜひ解決に協力してください。それじゃあお願いします。尾道を良くするために頑張りましょう。 OK, cool. クヒだ。のどかさや小山続きに塔二つ正岡式。Cool. My thing is about to run out. とるか。踊れの今の格好のジェットスキー言うんじゃ。昔中国で裏切り者に取らせとったポーズじゃけ。踊れによう、お似合いじゃ。おら。マッソエの親分。ナグモ。Hi, I'm here.なんならお前さっきスナックにおったやつじゃの。キリュウ。わざわざ小川な場所までわしら追うてきたか。我南雲のなんじゃ。お、俺はそいつの喧嘩仲間だよ。喧嘩仲間。引っ込んどれやキリュウ。
国道の世界に組み突っ込むな、バカだれ。極道だろうが何だろうが、こっちは赤ん坊を流されてるんだな。お前らには一言詫び入れてもらわねえとこっちが収まらねえ。酔っとるんか、おさん。わしらに喧嘩売っとるんじゃったら、こうてやってもええがの。命の保証はせんど。喧嘩売ってんじゃねえ。お前らが詫びを入れりゃ、許してやると言ってるだけだ。何のつもりじゃ、キリュウ。マッセウ組相手に、ソガーな真似して、ただじゃすまんと。I think I faced worse. お前が俺の心配をするのか？バカだれ。誰が我のことなんか。しゃがの、我が殺されたりしたらの、キヨちゃんが泣きよるんじゃ。やっぱりお前はいい男だ。え？おお、ええ加減にせんか。いつまで二人でやっとるんじゃ。おもろいおっさんじゃけ、命までは勘弁しちゃる。お前らも適当に相手したれ。血と痛い目見りゃ酔いも覚めるじゃろ。一応言うておきますがの、あんなら血とただの敵とは違いますけどね。Okay, let's go, I guess. Come on, that should have counted. Really?Oh, come on, that should count as the heat.じゃが、相手はマスゾイ組の極道が5人もおったんで。Yeah, and four of them were literally one hits. Or two. わりゃ、なんちゅう男じゃ。立てるか、ナグモ。キリュウさんよ。あんたは、なんでわしなんかを助けたんじゃ。
男ってのは惚れた女の前じゃカッコつけたいもんだよな。ん？男なら誰だってそうだ。その女の前では絶対に弱さは見せられねえ。強い自分であり続けたいと願う。だがそのために命まで張れる男はそうはいない。さっきお前は絶対に逆らえないはずのものに対してさえ男の覚悟を曲げずに貫いた。そんな男黙って見殺しにできるわけがねえ。俺があんたを助けた理由はそれだけだ。負けじゃ。完全にわしの負けじゃ。あんたにじゃったらキヨちゃん取られてもわしは納得するわ。潔よ、身を引けるわい。安心しろ、俺と彼女はそんな仲じゃねえ。じゃけどあんたみたいな男がそばにおったらどうせキヨちゃんはもうわしに惚れてくれんじゃろ。そういうことですけ。わしゃ決めたわ。決めた？キリュウの兄貴。Oh my god。どうかこれからわしに兄貴と呼ばせてつかんさい。いや、おいちょっと待て。待たんです。わしは兄貴についていきますけ。Oh god。Not again. No, no, you're gonna die eventually. Oh, no, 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 you just cemented the fact that you're gonna die eventually. No, why'd you do this? Well, so are you sure we can do this? Oh god, he's gonna die eventually. Oh, deception. Oh, great. Oh, I don't know what that means. さあ、どうぞ兄貴。あー、チーズ。な、え、ちょっと頭、そいつ。バカだれ。そいつとは何じゃ。わしの兄貴じゃ。あ、oh, no. これは、キリュウの兄貴と呼べや。は？兄貴。ここがわしら広瀬一家の事務所ですけ。遠慮のをやってつかさい。あの頭、舛添の親分にさらわれたとか飯野さんに聞いたんすけど。何ボケっとしとるんじゃ、ユータ。早う酒でも出せや。え、はい。お、なんじゃ、おやっさん来とるんか。ええ、暇だからって。グッドタイミングじゃ。兄貴、うちの親父紹介しますけ。奥へどうぞ。
おい南雲、杯受けろなんて言わねえだろうな。挨拶だけだぞ。分かってますって。ま、どうぞ。おやさん、失礼します。おう。あ、Rude。 また病院抜けてきたんですか。ええんですかよ。大丈夫だよ、医者もグルなんだから。俺ね、車で事故ったっつって保険金もらって入院してんの。本当は全然悪くないんだけどさ、寝てるだけで金入ってくんで。兄貴、わしらの親父で広瀬ですわ。昔陽明連合会と近江連合で勝ち合った時は最前線で爆弾投げてたっちゅう人ですけの、親さん。もう昔の話だから。おい南雲、もっと言えよバカ野郎。いや、まあその前に客人をご紹介させてください。こちら東京からいらしてる桐生さんです。今後しばらくこの事務所にも出入りしますんで、お見知りおきください。さあ兄貴。桐生一馬です。お初にお目にかかります。まあうちもヤクザだけど、ゆるくやってるところだから、東京の極道から見たらあれだろうけど。いえ、俺は仇で。あれ、あ、そう。いや、俺はてっきりなあ。いや、こちらの兄貴は極道顔負けの器量ですけん、おやさんがそうおっしゃるのに。いや、it's not like I was in a thing。 お、そうだ南雲、お前上納金どうした。もううち金ないよな。上の筋から何か言ってきてないの。まあそっちはわしの方でうまくやっておりますけ。おやさんは気になさらんで使わせ。あ、そうならいいんだけどさ。おい、ゆうた、頭おるか。頭、ちょっと見てきますけ。兄貴も。ああ、okay. If he's just gonna keep eating ice cream, then なんなら、okay. 客人の前でみっともないじゃろうが。お、どうしたんじゃ高城ら、鼻血で取るで。松永の兄貴が店の客に袋叩きに大とるけ、早よ助けに行かにゃ。 Oh my god, another guy we have to keep in mind about. Are you kidding me? There's so many already. あ、何があったんじゃ。飯がまずいとか、女がブスで料金が高いだのグダグダ因縁つけてきよってからに。なんじゃ、全部ほんまのことじゃろう。じゃけど今日は松永の兄貴、頭に血のぼらして客を殴ってしもうたんですわ。なんでそがんなことするんじゃ。店のもんが客殴ってどうするんじゃ。あれです頭、今日俺らそこの桐生さん一人にボコられたじゃないですか。Yeah. それが町の噂になってるらしくて、で松永の兄貴、組やおやすさんのことまでバカにされて切れたそうなんです。ほっとけほっとけ、そんなんで客殴っとったら商売にならんじゃろうが。悪いのは松永じゃ、殴らせとけ。いけんですって。相手は荒っぽいのが10人はおって、もう誰も止められんのんです。頭、早く行って松永の兄貴を助けねえと。ええからほっとけ。おう、それより高城、こちらはわしの兄貴で桐生さんじゃ。お前もよう顔を覚えとけ。もうええわ、わしらだけで行きますけん。雄太、行くぞ。わかった。たく、すんません兄貴、あいつら礼儀っちゅうもんを知らんけ。本当にほっといていいのか。さっきの若いの
土葬を持ってったぞ。いや、ええんですわ。ほれ、兄貴覚えてます？野球の時、言うたと。いや、言うたかい。松永って。確かにお前を入れて3人いたな。その松永に任せとるモレノいう店があるんですがの、客のクレームでよう揉めよるんですわ。言うたらうちの日常業務っちゅうわけで。モレノって店は近くなのか？え、まあスナック街からアーケードに抜ける手前ですがの。アーケード。Okay, well, go to Monroe. それより、Monroe. わしはこの組の頭ですけ。若いもんはしっかりしつけときます。兄貴にはもうこの事務所を家と思っていただいて。ね、まあおやっさんとわしを入れても、うちはたった5人の組ですがの。Small family. まあくつろいでつかさい。But thank you. Well, this is about a good time to split the VOD, don't you think?